ご無沙汰しております。デザコイの影丸です。今宵もあなたに素敵なデザイナーズ物件を紹介いたします。本日紹介する物件を分かりやすく一言で説明するならばこうです。オフィス街のど真ん中、バリバリ稼ぐビジネスマンの癒しの住空間。本日はオフィス街で有名な八丁堀に来ております。東京まで電車で2分の好立地、銀座も生活圏内という八丁堀。オフィス街ながら生活に困らない程度の買い物環境が揃い、その利便性の高さから近年移住地としても人気が高まっています。しかし物価は少々高めで、住むためにはある程度の収入が求められるエリアです。憧れの都会暮らしを妄想してみましょう。物件に到着したようです。高級ホテルを思わせる抜群の存在感を放つデザイナーズマンションです。建物入り口付近には南国リゾートを感じさせる緑が植えられています。戦いから戻ったお疲れのあなたを正面から癒してくれます。1階にはおしゃれなカフェがテナントで入っています。営業風景を伝えできず残念です。早朝の撮影はこういうデメリットがございますね。それでは建物に入ってみましょう。オートロックがございます。ディスプレイにはウェルカムの文字が。暗証番号を入力し解錠。おしゃれな家具が並んでいます。見渡してみるとここはカフェで使用しているスペースみたいです。再びオートロック。こちらは住居者専用になっているようです。風水に良さそうなオブジェたち、配置は怖くて帰れません。マンションの管理人はきっと日中は在住しているのでしょう。突き当たり右側がメールボックスと宅配ボックス。荷物は裏から投函されるようです。目的階へ上がっていきましょう。廊下はしっとりとしたブラウンを基調としたレトロ感漂うホテル仕様です。お部屋に入りましょう。一目でセンスの良さを感じてしまう内装。やりすぎていない程よいレトロ感は幅広い層の心をつかむかもしれません。玄関ミラー、シューズボックス下には間接照明。ドアはウォールナット色で落ち着いています。シューズボックスを見てみましょう。左右に分かれた収納スペース、可動棚6段と傘立て収納スペースにフックが3箇所。扉にも靴を差し込めます。左の扉から見ていきましょう。オープン。こちらはトイレになります。タンクレスの最新型のトイレ、見栄えがシャープです。ペーパーホルダーはマットなブラックでかっこいい。ウォシュレットはもちろん設備として付いています。壁面には
L 字の物置スペースが素敵なインテリアを飾ってください。洗面台はツヤのある白のレンガ模様の壁面がおしゃれです。照明は右手を伸ばせばつけれます。洗面台下はオープンスペース、よく見るとタオルハンガーが設置されています。こちらが洗濯機置き場になります。上部はもちろんオープン収納で2段に分けて収納可能です。奥にはバスルーム、白を基調としたエレガントなデザインのお風呂です。物干しバーに浴槽カバー、天井には直線に伸びるスタイリッシュな照明が、エレガント。浴室の扉は引き戸タイプです。続いてのお部屋を見てみましょう。ベッドルーム 4.4 畳です。特徴的なのは隣のお部屋から丸見えとなってしまう室内ガラス窓。おっと、メインのお部屋が見えちゃいます。閉めて閉めて。照明はスライド式のペンダントライト。お部屋の腰高窓は換気の際に使います。続いてはこちらの扉、オープン。コンパクトなウォークインクローゼット収納です。2面に分かれた収納エリア、上手に整理して収納する必要がありそうです。次のお部屋です。廊下壁面のレンガ柄はトイレと一緒ですね。リビングダイニングキッチン 10.2 畳のお部屋です。レンガ柄の壁面にステンレスのデザインキッチンが目を引きます。黒の仕切り扉4連がお部屋をもう一室作っています。照明のデザインが面白いです。天井がよく見るとコンクリなんですよ。ステンレスのデザインキッチンです。コンロは二口で縦に分けられています。換気扇にキラリと輝く作業スペース、コンセントは二口、シンクは深みがあり角型です。キッチン用品の収納スペースはなく、ご自身で追加していく必要がございます。続いて仕切り扉4連奥のお部屋を見てみましょう。こんなところにウィッキーが。耐荷重10キロ、君は大丈夫だっけ。隙間奥には固定窓、ここから外には出れません。仕切り扉4連を畳んでみましょう。
広々空間に生まれ変わりました。家具を置かずとも絵になるデザイン性の高さを感じます。おしゃれすぎます。好きです。最後にバルコニー、広々とした奥行きがありゆとりを持って洗濯物が干せそうです。景観はオフィス街、オフィス街の中心で構える住空間、こんな場所で過ごす日常を妄想するだけでワクワクしませんか？本日の内見は以上になります。お疲れ様でした。物件の図面はこちらになります。 2LDK ではあるものの、物が少なく内装のデザインにこだわりたい単身またはカップルにお勧めできる物件ではなかったでしょうか。都心でバリバリ稼ぐビジネスマンが住んでる絵が浮かんできました。こちらは建物の裏側になります。裏側もきちんと緑の手入れがされてるんだなぁと感心して歩いていたところ、あるものを見つけてしまいました。なんと裏側からも入れるエレベーターだったのです。 Oh my god。 動画を最後までご視聴いただきありがとうございます。動画の撮影にはジンバルという機材を使っているのですが、設定ミスで揺れの動きが荒めに出てしまっていることが編集時に発覚いたしました。誠に申し訳ございません。原因が分かったので次回は改善されていると思います。早いことでもう12月です。鍋が美味しい季節です。私事ですが、最近エバラの鍋しゃぶ柑橘醤油つゆ味の美味しさに感動しました。これです。ぜひ皆様もご賞味ください。それでは次の物件でまたお会いいたしましょう。レッツデザイナーズ。